車を改造せずにはいられない重症患者の皆さん、こんにちは。改造車ジャーナリスト土井パフォーマンスです。今回はモンドショップ大阪からカスタマイズした車両を紹介したいと思います。紹介してくれるのは岡店長です。お願いします。今回紹介する車がこちら。はい、ついに来ましたね、この時が。はい、来ました。ノビテックのコンプリート。そうです、カリナン。はい、名前ついてるんですよね。オーバードーズ。はい、ノビテックのコンプリートって数々ありますけど、はい、みんな名前がついてて、はい、そうあのエヌラルゴとか、うんうん、でカリナンの場合だとオーバードーズ。オーバードーズ、はい、カリナンというかロールスはオーバードーズですね、うん、あのレイスとか、うん、そう名前がやばいよね、もう。そう、え、何でしたっけ、オーバードーズの略。過剰摂取やったっけ。え、なんかね、なんかすげえやんちゃくれみたいななんかもあった気がする。はい、というわけで、そんな名前がついたコンプリート。そうです、オーナー様気になるんですけども。はい、もうね、ただものじゃないですよね、絶対。ただものじゃない、もうね。ボンドチャンネルもいろいろ撮らさせてもらってる方なんですけど、奥越えな車もありつつ、釣り用の軽バンもありつつ、で、そんな人のちょっといいところに行く足にしてはもうすごすぎるんですけど、ね、そうご家族で動く時とか、うんうんうん、はい、あ、ファミリーカー的な、まあイメージはそんな感じです。なるほど。去年の夏に、はい、夏だけ屋根開けて乗るようにドーンブラックワッチ買う人ですから。まあ、そういう方であれば、まあ、カリナンオーバードーズありえるなって。そうです、はい、で、はい、順番に見ていきたいんですけども、はい、これはもうどこからどこまでやられてるのか。はい、まずフルバンパーこれフルバンパーなんだっけ。そうです、フルバンでこれ変わってますね。ここも全部交換してる。そう言ったらワイドボディにつなげないといけない。なるほど、はい、あ、そっか。そう、ワイドです。だからこれソフトキットとかない。あ、ないです、ないです。漏れなくワイドにするしかない。ワイドしかないキットということで、まずノビテックのホームページ見たら分かりやすいんですよ。ワイドボディとリアスポだけだったかな。そうなんだ。そう全部セットですよっていう。もうアーバーみたいな感じです。あ、なるほど。そうじゃあもうバンパー自体もワイドになってて、はい、こちらのバンパーがついてると。はい、でこの辺なんか大型のダクトがついてたりとか、うん、そうですね、ここもダクト純正より大きくなって。なるほど、はい、そうなんですよ。いかつ、まあいかつい、まあいかつい。で、ブラックバッチですよね。ブラックバッチです、はい、漏れなく。というわけで各部黒くなってて、はい、そうです、こちらもブラックバッチ専用のダーククローム仕上げで、はい、今回の撮影 PV も撮らせてもらったんですけど、はいはい、まあみんな道を譲る。そうですね。もう僕ら動画撮るときって、あ、車多いっすねとかやり取りしながら走るじゃないですか。もうちゃんと開けてくれるんで、もうウインカー出したら意地悪される素振りもなく入れてくれる。そうすごい撮りやすいお車です、はい、というわけでこんな感じ、はい、そして今回ツートンになってるの、これ。ツートン、こちらね、ラッピングです、うん、あ、ラッピングなんだ。で、オーナーさんちょっと今ツートンブームでして、うん、まあもう出してたんですけど、マイバッハ2台持ってるんですよ、うん、S と GLS と、うん、2台ともツートンです。あ、そうなんだ、はい、じゃあ今回の車もラッピングで、はい、まあ、ラッピングだったら元に戻せますからね。そうですね。で、同じ黒系ですけど、こっちはマットブラックで、はい、はい、そうです、はい、やってあると、はい、そして早速横に待っててもいいでしょうか。はい、はい、こちら見ていただいたら、ホイールは初めて紹介するんじゃないかな、はい、動画では。ボンドチャンネルではこのメーカー初ですね、意外と、ね、意外と、まあ、ブログなんかでは何度かご紹介させていただいてますけど、す、ね、はいはい、こちら、はい、こちらフォージアート。フォージアートです。ちょっと意外。そう、僕もボンド入社して今9年目入ったところなんですけど、うん、今まででフォージアートって意外と2回しか売ったことがないんですけど、でもやっぱりこの悪そうな雰囲気を出すにはフォージアートかなっていうのは。フォージアートってめちゃめちゃ長いよね。長いっす、本当に。それこそ僕が免許取った時ぐらいからあるんじゃないかな。そう、だからすごい、もう HRE と2大巨頭ぐらい歴史は長いメーカーかなと思いますし、うんうんうん、当時だから台形メッキホイールが流行った時からもう主役級のメーカーだった、うんうんうん、そう、はい、まあ、僕もその車好きになったぐらいの時から、その当時はアメ車といえばフォージアートって感じだったんですけど、それがだんだんのスーパーカー寄りになっていってみたいな感じだったんですけど、あとデザインの種類が多すぎて、うんうんうん、そうで、どのページまで行ったら出てくるんだろうっていうぐらい、もう PC フォージドも多いんですけど、もう全然もう歴が長いから、ね、そうなんですよ。でオーナー様とそのこのデザインにしようってなって頼んだら、まさかの廃盤だったんですよ。そうなんだ。そう、こんなにデザインあるのに廃盤だったんですよ。でそれに近いデザインでっていうことで、これ新作ですってオーダーいただいて、はい、で最近本当に出てきたメーカーとかじゃないから、はい、またちょっとこう最近のそのアメタンの新興メーカーと違う感じの削り出し、はい、そうなんですよ。でしかもこれリムもリバースなんだね。そうなんですよ、タイヤ裏から組むやつ。そうなんですよ。なんでよく見るとこの、うん、ピアスボルトまでもすごく深くって、そう、だから結構その太さはすぐ強調できるなっていうのと、あと大きさ、はい、
あのステップリップって言ってこう、はい、2段になってない。そうそうそう、どうしてもステップリップやったらあのこうなるんで、うん、やっぱちょっとちっちゃく見えちゃうんですよね。だすっごいアメリカっぽい。そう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 、めちゃくちゃアメリカっぽい。でしかもアメリカらしくクロームは標準なんですよね。あ、そうなんだ。プラス金額いらないって。そう、クロームがスタンダードなんだ。そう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 、クロームメッキっていうのもね、はい、なかなかあの新興メーカーのあのアメタンだと進んでこう進めてくるやつじゃないし、うん、そうそうそう、重くもなっちゃうし、そうなんです、ね、費用もだいたいかかりますけど、はい、なんとフォージャーとスタンダードがクロームメッキということで、そうです。やっぱりポリッシュよりかも一段階ちょっと輝きがあるというか、そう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 、ちょっとこう鏡に近い感じはありますよね、うん、こんな感じになって、はい、デザインもすごいねこれ。そうなんですよ。だから一応これ回転方向もありますし、 あるんだ。あります、あります、はい、というわけで非常に立体感もあって、はい、もう個性的なデザインのこちらのホイールが装着されていると。でも一回うちで外した時にオーナーさんもいらっしゃって、これどっちでしたっけってなりましたけどねそう、まあ、どっちがどっち、複雑なんで分かりづらいですけど、そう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 、はい、どっちでも成立するデザインではあるんですけど、こんな感じになって、はい、でこれサイズは24です。カイナなんか頑張ると26ぐらいまで、そう履けるんですけど、タイヤが結構薄くなりすぎて、うん、あとなんかメジャーなメーカーのタイヤがないとか、あ、そうなんですよ、あの荷重指数大丈夫かなっていうような種類しかなくて、なんでまあ王道の24インチ、まあとてつもないデカさですけど、こちらが装着されていると。そうなんですよ。でもうあのオーナーさんもこだわりがすごいんで、はい、あのインナーがグロスブラックだったんですよ。メッキにしようって言って、あ、これインナーもメッキだね。インナーだけ日本で再加工しました、はい、そうというわけで内側もピカピカになっております。なんか最初グロスブラックで着てつけたんですよ、うんうん、でも細く見えちゃったんですよ。あ、外側だけだからね。でそれでそう、やっぱりこっちもメッキしようかってクロームにっていうことで日本でさせていただきました。さらにもう一手間加えて装着してると、はい、そしてこれ、はい、キャリパーはこれ元々、キャリパーはこれ純正です。あ、そうなんだ、はい、黄色というよりかはなんかちょっと山吹色に近い、そうそうに近い感じです。レモンイエローというよりかちょっと、はいはい、ワントーンとした感じ の、 この黄色いだからこのコーチラインと同じ色なんで、はい、コーチラインもそうです。これも純正なんで、しっぷいねこれ。そうそうそう、うん、だからブラックバッジであえてこれっていうのがいいなと思って、はい、しっかりこの辺もやった。そして今回ワイドボディなんで、はいはい、ここが、はい、オーバーフェンダー、オーバーフェンダーになってます。これいろんなメーカーからオーバーフェンダー出てますけど、はい、やっぱりメーカーごとに形と、うん、なんかこうデザイン違います、ね、そうそうそう、だからマンソリー、アーバン、まあ、ノビテック、テンシックスティーとか、ああもうありますね、はい、こう丸みでいくところもあれば、うんうんうん、こうカクカクっと、ほんまに雪っすねでワイド量もちょっと違ったりとかはいはい、ということで今回こんな感じです。そして横、はい、あとはこれ、ね、これサイドも全部違います。あ、これそうそうそう、サイドこれは純正だよね。ここは純正です、はい、そう、ここは純正 でここの下、はい、これ全部なんかもう2段出てるように見える感じの、はい、そう、段々で、はい、結構ボリュームがある感じで全部フェンダーからつながったデザインのエアローになってる。そうです、はい、であとここもラッピングしてるの、はい、これはもうラッピングで、はい、もう消し込んじゃいました。はい、ブラックバッジになってもドアノブだけは黒くならないと、ね、メッキなんですよ、はい、そして後ろも同じように、はい、後ろもここオーバーフェンダーで、だからそこダクトみたいにこう、そうそう、ここにダクト調も入ってて、でこれが、うん、あの観音開きじゃないですか、カリナ、うんうん、逆開きなんでここがちゃんと開く、この逃げ当たらないように、そうそうそう、はい、もあって、だから最初板金屋さんから電話来て、ここがさん向きわかんないっすこうやってしながらそれノビテック本社に行った時に、はい、あのクレームじゃないけど言ってましたそうそう、これわかんないんだよねっていう話をして、だからトップこっちって矢印書いといてくれとか言ってそうというわけでこんなちっちゃいパーツもついてる。 そ、はい、そして後ろも、はいはい、同じようにフォージアートの、そう、こう来てここもフォージアートで、はい、これ後ろはすごいコンケーブしてる感じだね。これそうですね、ちょっとオフセットが若干違うんですよ。なるほどなるほどなるほど、はい、すごい落とし込んでる。そうなんですよ、はい、すり鉢状になってると、はい、でもこれ本来だったらもっといけるんですよ。あ、そうなんだ。これあの、うん、スペーサー入れてるんですよ。で、あの結構極太のやつって、うん、なんでかっていうと、うん、オーナー様がこれつけて、あ、かっこいいね、次どうするってなる方なんです。あ、なるほど。でその時にじゃあ次別のメーカーのアメタン行きましょうってなって外すじゃないですか、うんうん、もうノビテックワイドボディ用の、あ、ワイドすぎて、そう、ホイール効かないんだ、売れないんですよ。なるほどなるほど。だからもうそこは純正カリナンのパツパツオフセットで頼んでるんですよ毎回。あ、なるほど。そうで、そしたらスペーサー入れてあるんで、最悪じゃあそれを売却しても次のお客さんカリナに履けますよっていう、うんうんうん、あ、ドイツチューナー方式だ。そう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 、だフォージアートだけど、はい、ドイツのチューナーと同じようにスペーサーで外出すタイプ、他のお客様が買ってもつけれますよっていう、はい、しっかりこの辺もやってある、はい、そうです。そしてあとは、あとは、まあ、このままワイドボディ全部つながってんだね。そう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 、はい、なんでこうリアセクションに、はいはい、行きます。というわけでリアすっごいなんかまとまりいいね、はい、これ。そうそうそう、ここが、はい、結構こう純正っぽいんですけど、この辺り見るとだいぶスポーティーな感じになってて、はい、これマフラーは、マフラーは確かね、うん、こ
ここはノーマル使ってんじゃないか。そうなんだ。多分ディフューザー形状っぽい感じで変わってますね。というわけでしっかり後ろも。そうです。でここはここがこれが伸びていく。なるほど。そうです。で上は純正ですか、ね、うんうん。はい。でこれ2トンなんでこれはラッピングなのかな。ラッピングです。はい。ここまではラッピングで、はい、ここで切ってます、ね。仕上がってると、はい。そうです。はい、いつもあの内装チェックさせてもらってるんですけど、はい、今回はさらに、はい、あの珍しいオプションがついてるということで、カスタム関係ないんですけど、そうなんですよ、皆様に見ていただきたい。はい。はい、なんとトランクが開いて、はい、開いて、まあここまでありますよ、ね。そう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 、はい。で、これ見慣れない物体が、はい、これついてるの初めて見た。そう。うん、これね、結構不人気らしいです。あ、そうなんだ。荷物がこの分積めなくなるんですよ。使うか使わないかって言ったら絶対使わないもんね。そうなんですよね。でなんとこのなんていうのこのピクニック行った時のベンチ、そうこれね、あのこうで、はあ、お客様があのいろいろネット見てたらここに座って、うん、コーヒーここに置いて、うん、夜空見るようらしいんですよ。はあ、そうでスターライトもついてるんですよ、うん、どんだけ星見るんだろうってそうそう車内でも見て外でも見れ ますと、はい、これついてる車少ないよね。これ少ないですね。なるほど。ちょっと今これ中見えないんですけど、うん、これねカーテンもついてるんですよ。はあ。だからカリなんでほんまのフルオプション。へえ。だから4人乗りで、でここカーテンもついて、で4人乗りになるとここがガラスになるんですよね、はあはあ、遮音性のために、うん、でさらにこれまでついてるっていうのが正直僕らもこの腰噛みたことないです。というわけでこんな珍しいオプションもついてるお車でした。そうです。じゃあ最後になりますけれども、はい、もうすごいの出来上がってるじゃないですか、はい、けどオーナー様いろいろそういろいろあって、はい、完成するとやっぱ飽きちゃうじゃないですか。で次何買おうっていうアストンの DBX 買おうかとか、レクサスの LM、うん、まああれが6人乗りが出るんで、うん、まあまあ6人乗りは買おうかなっていう話してたりとか。でもやっぱノーマルじゃっていうとこなんで、はい、じゃあその辺期待していいですか。はい、はい、もうまたボンドチャンネルにご紹介させていただけるかもしれないと、ね、だって僕からいいですか、はい、あのつい最近お客様あの別のお客様とお話しさせていただいたんですけど、はい、あの話が難しいって何言ってるか分かんないだから早送りで見るんだよって言われたんですけど、あ、はい、あの紹介してる中 その専門用語とか、はい、分からないことあれば、はい、コメントいただけると次回の紹介 に、はい、確かに役立ちます。結構オフセットとかそうですね、はい、当たり前に喋っちゃって専門用語とか喋っちゃってするん で、ね、はい、ぜひそこはあの分からないところはここ分かんないよって言ってもらえば。ホイールのポリッシュドフェイスブラッシュドウィンドウとかもう分からんですよね確かに、はい、僕もはよく分からないんで、はい、ぜひコメントいただけると、はい、そしてぜひあの2倍速じゃなくて標準スピードで見ていただきたいあ、そっか、はい、言ってたんあの人っすねというわけで、はい、ボンドチャンネルのチャンネル登録と各種 SNS のフォローもよろしくお願いします、はい、最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。